結構やってる。そう、カモに近づいてみたの。あんまり警戒されなかった。カモはね、あんまり警戒されなかったよ。じゃあね、キノコ入れましょう。 Putting all the mushrooms。 キノコ全部入れて、上に鶏肉をのせる。ね、カラスは多分警戒してきそう。そうそう。カラス頭いいもんね。じゃあこれで25分、25 minutes cook like this。